ご近所さんの気楽なステージ。タイムの坂本です。はい、岸学です。はい、今日は2人、はい、2人ですね。久々ですね、うん、遅刻してくるかな、はい、南くんがね、兄がね、岸南が、はい、間に合えば坂するかもしれないですけど、はい、はい、っていう感じです。大遅刻ですよ。そうですね、このラジオ業界じゃもうご法度と言われてますからね、遅刻は。遅刻はね、はい、もう降ろされるんじゃないですかね、うん。はい、これから今日のご近所さんの気楽なステージ始めたいと思います。はい、それでなんか最近美術館行ったらしいじゃないですか。そうなんです。っていうかよく美術館行ってますね最近。この前もなんかね、そうギャラリートムですか、はいはい、世田あの渋谷にある渋谷にあるとこ行ってきましたけど、うん、要は何の目的で最近行ってるかというと、はい、あの視覚障害の人にも分かる絵画を、はい、やっぱり欲しいなと、うんうん、つまり 今までって視覚障害者はもう美術館っていうのは全く関係ない世界、はいはい、それでまあ、ある研究者によるとその文化がないと、うん、視覚障害者にはまあないでしょう ね。だからそれは良くないんではないかと言ってる人がいるんですよ、うん、ただもう今障害に関わらず文化ないっていう傾向はありますけどね結構、うん、なるほど。美術館っていうのも視覚障害あるなしに関わらずもう遠い存在みたいなところがありますからね。それはね、うん、最近言ってと思うんですけど、はい、まあ来ました。おおびっくりした。来ましたね。うん、結構早めに来ましたね。エンディングじゃない。いや違う、もう全然序盤や。あそう。うん。もうエンディング間に合いましたみたいな、一言最後喋ってくださいみたいな感じかと思ったら火山噴火わーみたいな、わーみたいな、バーンなんか一発ギャグ一発ギャグやってありがとうございましたそう思ったら全然序盤。あ、そうですか。視覚障害者遅れた理由を聞きましょうよ。あ、そうです、うん、いやもうちょっと昼なんですが、うん、すごい長くて売れとるな自分うん、それはいいことですよね。徹子の部屋ずっと、ずっと待望して徹子さんがもう止まらんから話が止まらんから、うん、なるほど。そういうことであの憧れだけで喋ってるってずっとね、うん、こういうラジオっぽい憧れみたいな憧れみたいな、うん、本当のオープニングやろまだ、ね、今あの何分撮ってるのか見たらメーターを見たらメーター見たら5分じゃあ待ってくれやっていう待ってくれやと思うし来てから始めてくれやっていう感じとかやからなんかこの始まって、うん、さ あんま喋んないなぐらいの感じでいけたやろ前そういる程度いけたいけたね、うんうん、ほんとそうやスーッと入ってきたらねそうそうでもいつ来るかわからんかったからこっちはうん、もう最初にもう今日は遅刻ですよっていうところから始めてしまったからラジオやから、うん、11時半にスタートやから金曜日のうん、うん、もうそう時間厳守ですからね。時間厳守やから、ね。生放送ですからね。そう生放送ですから、うん。穴開けたら大変ですからね。大変ですよ。うん、いやまあとにかくまあそれで今のまあ
まだ始まったばっかりなんですけど、これ行ったんやって、坂本さんがブルーノ・ムナーリ展、なんていうあれですか、ブルーノ・ムナーリの何ですか、役に立たない機械、役に立たない機械展ですか、はい、役に立たない機械を作った男、男、うん、世田谷美術館、そうです、手伝いは、だからあのとにかく美術館敷居が高いのと入場料が高い、うん、いくらだったんですか、その世田谷美術館は、僕なんかは障害者割引で500円なんですけど、はいはい、一般の人は1000円でしたね。あ、っていうか目が見えない人でも500円は取るんですね。役に全然役に立たないですけどね。何のこっちゃ分かんないですよね。何のこっちゃ全然分かんないんだけど、はい、それでも500円取るわけです。佐野さんからしたらブルーノ・ムナーリ行くのもゴッホ行くのも一緒ですからね。同じですよ。ねえ、ただその絵がいくらするのか分かんないけど、はい、まあそんな値段はどうでもいいんですけど、ね、とにかく行っても、はい、ああ静かなとこだなっていうだけのね、なんだか全然分からない、なんだか全然分からないっていう感じ、うん、500円払ってなんだか全然分からない、関心ある人ならもちろん入るだろうけど、ニューヨークとかだと何曜日はただとか、うん、なんか、だから話に聞くとヨーロッパの方は学生がちょっと喫茶店感覚、コーヒーでも飲みに行こうかっていうような感覚で美術館に行くと、うんうん、でも僕も大学時代ただで行ってましたよ、学割みたいな、なんかね、やっぱ芸術系の学校はなんかいくつか指定されて連携した、例えば上野の美術館とかタダで入る、あ、いいね、そう、うん、ああ、そういう学校によってそうなってんだ、はい、多分全ての学生じゃないはずです、そういういくつか、うん、まあ、例えば大阪芸大とかに行く、うん、多分あったんじゃないかな、なかった一個もなかった、本当に、うん、知らんやっただけじゃなくてなかった、なんかそういう制度あるけど誰も使ってなかったね、知らんで、だから本当にないんかな、ないんじゃない、なんかその、うん、最近最近出ましたね、その関東だけちょっと、うん、なんかかもしれない、出見たみたいな、うん、ことじゃない、かもしれない、だから、うん、だからそのまあそのただっていうただで入れたっていうケースは僕はありますけど、うん、でもまあ普通に学割としてちょっと安くなるじゃないですか、うん、でも大して安くならないでしょ、そうなんですよ、だから学生時代にすでに高いなって思ってましたから、うん、映画とかもでしょ、ね、高い、で今こう成人してというかあの社会人になって、うん、もう言っときゃよかったあの時に死ぬほどって思うぐらい、うん、そうそうそう、もっと高くなる、当時からやっぱ高いと思ってたよね、ニューヨーク近代美術館も、うん、もうまあなんか何曜か忘れたけど金曜だけ、うん、まあ、時間が定まってるのか、まあ、入り放題という、うん、1日週に1回だけはタダで入れるとか、うん、現代それお金出してるのはユニクロらしくて、そういうことやるんだね、こうなんかね、いいなと思って、そしてユニクロかっていう、私立図書、あ、私立美術館とか都立美術館とか、昨日言ったその世田谷は区立美術館ですけど、はいはいはい、そうやって公的なとこばっかりじゃん、え私的なとこってある、え、どういうことですか、私的な美術館、うん、私的な、私的な、それは日本ですか、うん、それいっぱいあるじゃないですか、いっぱいありますかね、はい、川村記念美術館とかあれ個人ですよね、あ、そうなん、千葉にある、あれめちゃくちゃでかい、あのマーク・ロスコの部屋がある、あ、じゃあ結構お金持ちじゃなくちゃ作れないね、そう、そうそうです、ね、そうですね、もう大富豪とか、あと会社が作ったりするんじゃないですか、あとパナソニック美術館とかね、サントリー美術館、サントリー美術館、ね、ああ大手のとこね、はい、でもそれで自分のとこで絵を会社が買ってそれを見せるっていうことですかね、っていう場合もあるし、うん、どうかな、でやっぱ常設はあのなんか個人コレクションが、うん、コレクションをやって別で、うん、まあこう企画展が
展開されてるっていう状態なんですね、うん、それはもうキュレーターがかき集めるから、うん、でも個人だと結構敷居は高くないかな。え、どういうことですか？個人の美術館って例えば中でこういや、あのね、多分国立のでっかい美術館の方が敷居低いですよ。古典とかいうやつは結構行ったことある人多いと思う、うん、なるほどね。でもあれちっちゃい大人美術館ほど多分みんな行ってないと思いますね、うん、引きがないというか、うん、まあ森美術館とかねすごいでかいけど、うんうん、結構何か所もあるでしょ、あれもね、はい、だから、まあ、サントリーとかはでかいけど、うん、まあ大体どこにあるのっていうのが多いよね、うん、そうね、大体上野か六本木か、うん、まあ、ね、そうね、都内だとそういうところが多いよね、うん、でもやっぱり基本的にはやっぱり上野にある都立の美術館も休館日に障害者を入れると。あ、そうなんですか。いう日があるみたいですね、じゃあモーマの、うん、これ同じ感じ、どういう意味でそういうと休館日に障害者を入れるんだろうなと思うんですけど、うん、だからちょっとよく普通の日は来てほしくないっていうという逆にね、うん、はい、来ないでください、休館日にちゃんと皆さんの来る日を設定してありますからっていう言い方ね、うん、ちょっとアパルトヘイトみたいな、うん、だからね、オリンピックもほら国際的なあのオリンピックでさえもパラリンピックの時にはもうみんなオリンピックの熱冷めてるからね、はい、成果が消えちゃった段階でそれが驚きましたね、うん、終わりになるから、はい、うん、オリンピック終わって一旦成果も消して消してそれから1週間か2週間後にまた始めるわけでしょ、うん、あんな大事に持ってきた成果を、うん、そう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 そもそも成果ランナーには入ってないですよね、うん、うん、多分、いや、だからちょっと濃く見せるために義手つけた人とか一瞬走ったりするんやな、うんうんうん、テレビ的なあれで、そうそうそう、まあ、フルエルモハメドアリとかやったもんね。だから何フルエルモハメドアリって、モハメドアリもやってなかった、その、うん、あ、ランナーモハメドアリってそんななったんやったっけ。 ALS かなんかなってて震えながら、うん、全然ピンときてない、震えながらこう一歩一歩歩んで、うん、震えながらをすごい強調するから、震えながらそんなポイントない、ね、それ見て、うん、もうハメドアリの震えながら来たっていう感じやもん。それはもう見てられんわ、ね、いや、すごいんやった、それはもういい感動な、感動、24時間テレビ的な感動っていうじゃなくて、モハメドアリが震えながら来た感動やモハメドアリが震えながら来た感動病気ないやろ、ボンバイエマリー・ボンバイエやけど、うん、病気やから触れとるだけや、うん、そうだから、うん、だから感動する、感動する、24時間やんけ、モハメド・アリが震えながら来たいや、モハメド・アリがっていうか、モハメド・アリが病気になってってことやろ、うん、なってっていうか震えながら来たいや病気やから違うもん、この感動はやっぱ見てもらう、まあ、そういう晒し物にされるんやろ、晒し物じゃなくて震えながらやってきたご利用しで向こうが、そう、向こうが俺がやるっていう、そうそう、いや、それ無理ですよって周り言っとるけど、もう瞬殺して、瞬殺して、うん、できんやろ、震えとるんやろ危ないってしょうがない、ね、まあ、弱いよもう、はい、弱い弱い強いって火持っとないから、届きませんでしたとか言っとる、火持っとないからそう、もう渡しとるやんもうやっとるやな、うん、よく言うけどオリンピックって金がかかるという世界なわけじゃん、うん、ね、だから貧しい国じゃやれないよね、うん、どうなんですかね、なんかその辺もよくわからん、貧しい国こそやりたい感じも、あ、経済効果がすごいじゃないですか、そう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 、ブラジルの時とかね、ひどかったもんね、ボイコットしてみたいな、あったね、うん、ブラジルってワールドカップじゃない、ボイコットとかしてるの、忘れたっけ、ワールドカップか、
まあ、でもにしてもなんか、うん、まあ一緒やね、FIFA とオリンピックと、うん、もう一緒、一緒、嫌がる国は多いですよ、うん、カナダも何かの反対してるよね、大会を、うん、あ、そうなん、次の、うん、次の何か、次の何かの反対をもうしてるってことは、うん、もうしとる、もう日本やとツイッターで文句言うのが関の山みたいな、関の山、うんうん、俺はみたいな、うん、選手がボイコットせんと、まずそうね、そういうことだよね、なんか選手は純粋になんか純粋にスポーツをやってるだけですからみたいな、そうそうそう、子供じゃないんやからさ、そうそう、何純粋にスポーツやっとんやん、そうそうそう、子供じゃないの、大人だろ、大人なんやから、ね、倫理観を持ってスポーツやりなさい、そうそう、子供もまあまあ日暮れたら帰るから、ね、帰る、うんうん、怖い人あの辺公園おるなと思ったらせんやん、そうそうそう、やめなさいって言ったら違う部活にも入るから、ね、入る、うん、1900年代ってのは例えば車椅子を電車に乗せろっていう運動をしてたわけですよ、はいはい、障害者団体がね、うん、ところが最近はもうほとんど乗れる状態なわけですよ、そうですね、うん、ね、平気で当たり前に、はい、だから今変な団体が変なことを言ったから、今ってあの例えば車椅子の人が電車に乗るような時、放送であのただいまお客さんが乗車中ですみたいな、しばらくちょっとお待ちくださいみたいなことを放送するじゃないですか、はいはいはい、あれ障害車椅子の人が乗るという言葉は使わなくなったんですよ、はい、お客様のご案内中です、ご案内中ですってな、はい、いうわけね、はい、あれ絶対変な団体が文句言ったんですよ、うん、そういうこと言わないでくれと、うん、はい、まあね、線路に障害物が挟まったためと、混同しそうな、うん、障害者をご案内しているためとか、障害物があるためと、そんなに障害って言葉があの抵抗ある言葉なのかなと、うんうん、いや、 やっぱり弱者ゆえの敏感になってるとこあるんじゃないですか、こう非差別者じゃないですか、差別受ける側っていう意識があるんじゃないですか、まあ、うん、受ける側ですか、ね、はい、うん、でもやっぱニキビがこうあるだけでこうなんか敏感になるやん、だからあのそれとは違う全然、いやちょっとハゲ取るだけでさ、ああそれとは違うんじゃない、激しいですねとか言うとビクッとかなる、うん、いや意外とそういうの体の血管ってみんな気にしますよね、いや そうですよね、うん、大してハゲてない人でもハゲって言われると気になるんですよね、はい、だからそういう、それと同じことなんですかね、何ですかね、わかんない、うん、何の話でしたっけ、これ何の話、結局、うん、変わりゆくなくなればいいって、まあそれは重要やね、うん、まあ そこはそうなんですね、うん、美術館に行ってるって話ですね、最近そう、うん、なんかリサーチしてるんですね、佐保さんは今、うん、アートシーンに、アートシーンにちょっと踏み込んでった、踏み込んでった、でも、ね、未だにあれですね、あーちゃん、満足、満足できる美術館ってのはどこにもないですね、はい、まあ合わないです、ね、合わないです、まあこれみんな行ったら金大変ですからね、うん、うん、でもやっぱり満足できる美術館っていうのはないですね、うん、だからそれを少しでも満足させるようなにはどうしたらいいのかっていうのを考えてるんですけどね、うんうん、だから学芸員、埼玉の場合は近代美術館の場合は学芸員の人がプロの人ですよね、うん、プロの人が説明してくれるわけですよ、あでもあんなの聞いたって別に何にも思わないですけどね、
本読むのと一緒じゃないですか、うん、だからそれは見える人の感覚で、うん、見えない人に してみれば、うん、ああそういう構図になってるのかとか、うん、分かる人もいるし、うん、そういう構図になってるのかって美術館じゃなくてもよくないですか、家とかで、ああだからそういう構図になってる絵があるのかみたいな。だからあの視覚障害の人ってね、遠近法って理解できない人多いんですよ、はい、わかります？はいはい、ね、遠くの家はちっちゃく見える、遠くの山はちっちゃく見えて手前の家は大きいと、うん、そういう遠近法の感覚ってないんですよね、ない人が多いんですよ、うん、はあ、っていうのは見たことないから、はい、だから美術館行っても変わんないじゃないですか、 見えないから。いやだからそれは学芸員が説明するわけですよ。でもそれは例えば電話で学芸員の人に聞くのと違うんですか、現場で聞くのと。いや現場だとやっぱり雰囲気のもんで、ああなんかこの場にいるなみたいな、そうそうそう、目の前にあるんだなみたいな、まあそれ大事ですけどね、うん、だからその例えば人気ある作品とかは、うん、そこに人が群がっててとか、うん、なんでここだけガヤガヤしてるのかっていう中でその絵の説明を受けるっていうことと、うん、家で画集の説明を受けるっていうと、うん、やっぱ違うっていうのもあるでしょうけど、ね、やっぱり触れないと、うん、ある程度触るか近づいて絵の具の匂いがどれだけするかとかいうぐらいまではさせてほしい。確かにね、うん、でもあれでしょう、まあ、10億をもする絵を触ってさえ、だからそうなんですよ、10億もする絵なんか多くなって思う、ね、ダヴィンチ今触れんやろモナリザもう触っちゃダメやろ、そうおっぱりんって、ま、あもう目が取れた、どうするもないじゃん、そんな何百年も評価されてきた絵がおっぱりんって目が取れたらもう、そうもうあの頭のね髪の部分ガロンガロンっていや行くよ油絵やから、いやだから、うん、この間面白いこと言ってる人がいて、なるほどなと思ったんだけど、うん、ピサの斜塔ってあるじゃない、うん、あれ傾いてるからいいんで、うんうん、あれまっすぐになっちゃったら何の意味もない、ただの円柱だよね、はいはい、ね、傾いてるからいいんだっていうことですよ、はい、うん、だから価値ってさ、はい、いろいろ面白いよなと思ってさ、いやそりゃ、はい、あの誰かが勝手にモナリザ触ってポコンと剥げたら、うん、最終的にそれはすごい、うん、新たな深みを増す歴史として価値は高くなるんでしょうけど、うんうん、そういうことじゃないですよね、うん、だからなんかね、そのまあレプリカっていくらでも今あるやん、あるよね、うん、だからもうできればね、そのお金かかってる、まあ、個人的なギャラリーが難しいにしてもなんかね、お金かかってる美術館は展示物と同時にレプリカを作って触れるっていう方がいいですよね、うん、僕も触りたいですもん、ね、うん、まあね、でもみんなが触ってたら当然色剥げるでしょ反対なんですか、探すどないやねいえいえそれは分かる、触りたいってのは分かるけど、ね、うんうん、まあレプリカならね、そうレプリカとかあるじゃないですか、うん、金作とか、うん、いっぱい、うん、今結構あのコピーの技術が発達してるから、そうですよ、 3D の時代ですよ、そうそう、だからもう同じようなもの、実物と分かんないようなも、ものはいくらでもできるわけだからね、 3D プリンターの時代ですから、うんうん、言うたやん先がそれだからそれでね、そのそれこそ素材で質感もそっくりなものを、うん、作れるんですよ、作れるはずです、作れる、そのただの石膏みたいなのじゃなくて、うん、まあちょっと平面の絵は難しいにしても、うん、立体作品からでもどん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  3D で作って、うんうん、どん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 触ったりできるような、そうだね、少なくとも彫刻作品はちょっと触ってみたい、触ってみるとか、うん、そうそう、あと絵画ってさ、うん、結構でかさ重要やん、うん、
そういうこと、ね、画集で見た絵がさ、うん、こんなでかかったんやみたいな、額縁だけでも触らせてくれんからね、うん、視覚障害者に。そうそうそう、こんなでかいやなって、額縁って触ればサイズわかる、うん、逆にこのめっちゃ有名なあのね絵が、あ、このもう iPhone ぐらいのサイズやったんや、ちっちゃいなみたいなのもあるやん、たまに。モネとかクソでかいもんね。クソでかいよ、ね、びっくりしたもん。壁 何面をまたぐような感じだもんね、うん、でまた絵の具もどんどん塗り重ねてるから、うん、あれこそ触ったり、触ったら面白いやろね、うん、面白いやつと、うん、塗っちゃーってそうやばついてる手に色がついたりしてついてる。いや、でも今はそんなのは簡単に作れるんだから、うん、そうだよね、平面の絵だってコピー機だって結構作れるしね、本物に近いようなね、はい、だからそういう意味で言うと、そういうのを飾っておけば触れるしね、はい、そうするとあんな敷居の高い美術館じゃなくなる可能性もあるよね。そうですね。さあ皆さん触ってください、見終わったらって言ってみんなが触ってね、うんうん、真っ黒くなったりしてね。そうですね。だからあの昔みんな分かんないけど、よくいたずらしなかった、例えばあのバッハとかあってさ、ああいうとこにヒゲ描いたりさ、ああ教科書のさ、ああ教科書ですか、教科書とか音楽室の写真にそういうヒゲつけたりさ、はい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 、でもそういうのでその関心が出る、うん、ああ芸術、芸術に対して、はいはい、そういうことですね。やっぱ滝廉太郎のね、うん、メガネを買い直したりしてる、うん、そうそう、のところが芸術の目覚め、どういうどういうオチなんですか、それが目覚めなんですか、芸術は。僕違うと思いますけど僕は違うと思いますいやそうかな、いやそういう人もいるでしょうね、そこから遊び心とかね、そうよね、ユニークさとか、うん、描く楽しみとか、うん、だって どこの絵見たってバッハ、バッハの絵じゃん。そう、ね、それこそね、役に立たない機会ですから、うん、そこも落ち着くのは遊び心ですからね。そうだね、何になるとかじゃなくて、うん、じゃない、うん、遊び心、まあ、遊び心ですよ。皆さんの意見も聞いてみたいですね、はい、うん、もうはい、じゃあ今日はなんとなく何のあれかわからなかったけど、はい、岸女神が間に合ったんで、はい、最後あの一言あのはい、どうぞ。うわありがとうございました。どうも今日はありがとうございました。最高の人、地球上の魚、俺の味方だ。The sunshine, I pray for the rain. You pray for the sunshine.